パンがでっちょんな。どもども、中年ゲーマーよろさんです。さてさて心霊説のアブピッシャーのギミックも判明しまして、やっぱりクオンが最適性になりそうだということで、かなり出遅れてしまいましたがクオンを狙ってガチャっていきたいと思います。ただ周年イベント直前ということであまりオーブは使いたくないので、現在手持ちのオーブに一番余裕のあるサブアカニのヨロさんでガチャって参ります。現在手持ちのオーブが1019個。一応オーブ引き換え券で200個交換できますので合計240連回せますが、クオンがピックアップされているとはいえ排出率 0.6%。こんだけ回せても引けない可能性が余裕であり得るというのがモンストのガチャの恐ろしいところでございますな。とはいえクオンが引けないとアブピッシャー初日をサンフレッチェも隣艦隊で頑張らないといけなくなりますので、なんとかここで一体は確保しておきたいところでございます。できれば100連くらいまでに引けて撤退できればいいんですが、それでは長話もなんですのでそろそろ参りましょう。できればなる早で出てきていただきたい。クオン狙いの鳥獣神祭、引くぞー。てなわけで10連目。この赤は薬毛一体も所持できてないのでキャッチで薬毛も引ければ万々歳でございます。正宗2体目でもええんやで。確定演出はナッシング。はてさていかがなもんでございましょ。なんか星5、6は結構引けましたけどどれも脳線級な方々でござそうろう。続きまして20連目。やってきました覚醒演出。ただクオンが覚醒じゃないので他のピックアップに邪魔される可能性高めでございますな。できればクオン、そうでないなら薬もでどうかお願いします。新春鳥獣神祭で散々すり抜けてきたマギアさん、すいませんがあなたも脳線級ですねん。続きまして30連目。覚醒演出らしきものはナッシング、はてさていかがなもんでございましょ。ここまで爆死はしてないんですけどねー。続きまして40連目。続きまして50連目。キャラ的には悪くないんですけどねー。今じゃない、大谷さん。50連目はハメパイと大谷さん。ハメパイはこの赤では初毛ですけど他の赤で持ってるんですよねー。続きまして60連目。ここで今回初の星玉ですな。モリランマルとアルデバラン。アルデバランって言ったらグレートホーンだろいい加減にしろ。でもアルビーの生みの親だから許す。なんかやってきました確定演出。ここでクオン来てくれてもええんやで。仕事してるようでしてくれない星玉さんちいっす。続きまして70連目。
続きまして80連目。確定演出来てくれましたが中身が問題なんですよねー。頼むからピックアップ以外仕事すな。なんでまたキリンジ出てくるかなー。続きまして90連目。星56はちょこちょこ来てくれるんですよねー。お呼び出ないメンツばかりでございますが。続きまして100連目。100連までにクオンが引けたら、そんな風に考えていた時期が私にもありました。まあこれが現実ですな。さてさてとりあえず残り100連、手持ちのオーブがなくなってもいいからとりあえずクオン出てきてください。てなわけで110連目。あんたさっきもお会いしませんでしたっけ？ピックアップは出てこないのにピックアップでもない工場キャラが被るのもモンストガチャあるあるですな。そして本日の星玉2回目、キューピーンどころか確定もなし。これは仕事しないアースに違いない。どこの誰だったか忘れましたがいらない人っていうことだけはわかります。なんかプロメアみたいな名前のキャラでした。天然の消防隊とコラボできてよかったですなぁ。続きまして120連目。続きまして130連目。続きまして140連目。音幕音出てきませんねー。やっぱり 0.6% は闇ですな。こないだのルミナスも260連回して引けませんでしたし、ほんとガチャって怖いですねー。恐ろしいですよねー。デカベルフェゴールを持ってなかったことにびっくりでしたわ。もうね6赤もあるとよく使うキャラ以外どこに何があるか全然把握しきれんのですわ。続きまして150連目、残り60連となりました。ここまで突っ込んだオーブを無駄にしないためにもどうかクオン出てきてにゃんまげ。なんか見たことあるけど名前が出てこん。こなるー。イリス、アイリスね。多分すぐに名前忘れると思います。続きまして160連目。最後になんか来ましたけどまあほぼ爆死みたいなもんでしょ。続きまして170連目、ついでに星玉も溜まる感じですかね。
そして本日3回目の星玉。いやーせっせと必死こいて大豚めてもなくなるのは一瞬でございますな。続きまして180連目。190連目。200連目。まあ工場とはいえ今月出たばかりの新キャラですからね。今後どっかで活躍してくれることにちょっぴり期待。そして最後は海馬社長が締めて200連終了。でもこのままでは終われませんな。つうわけで手持ちのオーブ引き換え券を使ってオーブを召喚。とりあえず次の星玉まで回すことにします。次で星玉4回目ですからね。ワンチャンキュピンが来てくれることに期待です。それでは参りましょう。ここから奇跡の大逆転はあり得るか？クオン狙いの鳥獣神祭、210連目、聞くぞほんまピックアップ以外で別にいらん限定キャラはよう来てくれますなぁ。220連目、ワンチャンここで星玉。キャロルじゃないルイスでしたっけ？初期のアーキレット適正キャラでしたっけ？そして無駄に星5を引いてくるヤース。星玉は次にお預けでございます。ルイス・フロイスでしたな。まあまあ改造されることでもなければ使うことはないでしょう。続きまして230連目。さすがにここで星玉溜まると思うんでこれがラストでございますな。最後に奇跡が起きてくれることを願います。さあ確定演出的なものはナッシングですが果てさてどないでっしゃろかい？星玉キュピン。しかしまだだ、まだわからんよ。お前さ、だやんけ。てなわけでクオン狙いの鳥獣神祭、星玉含めて234連回してクオンなしどころか副産物もほぼ皆無、圧倒的大爆死で終了でございました。が、さすがにこのままでは引き下がれないということでアカウントをサブアカさんのヨロ4に変えましてクオンチャレンジ。現在手持ちのオーブが509個、月初にルミナス狙いのスタミラですっからかんになったので手持ちのオーブは微妙でございますが、こちらでオーブ尽きるまでクオンを狙って参ります。これでダメならおとなしく諦めて初日はサンフレッチェ艦隊でアブピッシャーと戦いますわ。それでは長話もなんですのでそろそろ参りましょう。続、クオン狙いの鳥獣神祭、聞くぞー。祝福のお知らせきたー。未所持はクオン、アビス、ネオの3体。確率は3分の1ですが果てさて。クオン、来たー。
10連目で祝福のお知らせからまさかのクオンゲット。こんなに嬉しいことはない。と同時にサブ2の230連は一体何だったのかとちょっと悲しい気持ちにもなりました。まあ結果一体ゲットできたので良かったということにしておきますかね。とりあえず初日はクオン1の3フレッチェでやってみまして。複数体必要そうなら他のアカウントでも狙うことにいたします。以上、クオン狙いの超獣神祭、天国と地獄編でございました。では、